下に踏み数路上のラジオレイディオオンザストリート。ご機嫌いかがでしょうか。フリージャーナリストの西谷文和です。路上のラジオレイディオンザストリート、今回で第170回目となりました。この番組は普段はアフリカや中東などの紛争地を中心に取材を続けている私が、毎回さまざまなゲストの方をお迎えして、何の忖度も自粛もタブーもなくお届けしているラジオ番組です。さて今日まずですね、リスナーの皆様からのお便りを紹介したいと思います。ラジオネーム堺のたなやんさんからいただきました。能登半島地震被災地からのレポート、助かった命を守りたいを拝聴いたしました。災害 NGO ゆいの代表前原トムさんのお話は大変勉強になりました。自然災害は必ずやってきて、残念ながらそれを止める力は人間にはありません。それに対して戦争は話し合いで止めることができます。戦争は外交の失敗、政治の失敗です。話し合いを放棄し戦争ありきで5年で43兆円もの防衛費を使おうとする愚策は許されません。そのような無駄遣いはやめて、必ず来るであろう首都直下地震や南海トラフ地震に備えるべきです。つい先日阪神淡路大震災で家が全壊し避難所生活をされていた方とお話をする機会がありました。被災中は人とのつながり、人に話を聞いてもらうことは精神的にも大きな助けになったとのことでした。岸田首相が各党首に被災地入りを自粛するとしたことは、被災者の気持ちを全く理解していないと非常にご立腹でした。山本太郎さんの行動は被災者に寄り添った活動だともおっしゃっておられました。私もその通りだと思います。もし自分の住んでいる町に災害が起きても、今の自公政権では見殺しにされるのだろうと確信しました。今の政権に何を言っても、彼らが見ているのは党内の派閥争い利権ばかりであり、国民のことなど真剣に考えることは今後もあるとは思えません。このように虐げられている我々国民は、自分自身を守るために今や半数が棄権をしている選挙に行って政権交代をなすべき時だと思います。今後も西谷さんの発信力に期待しております。一緒に頑張りましょう。ラジオネーム堺のたなやんさん、お便りありがとうございました。本当にね、私ね、山本太郎さんの行動力を本当に感服しております。彼こそ国会議員だなと思ってるんですが、同じ国会議員の音喜多駿さんですか、令和の山本さん、維新の音喜多さん、音喜多さんはなんかネットの世界でね、こんなことしたら迷惑だろうと、山本さんの行動をね、で自分は行きたいのは山々と我慢してると、山本さんが炊き出しのカレー食べた言うてね、なんか批判してましたけど、なんちゅう小さいやつかなと、自分が行きたいんやったらお前も行ったらええやんと思いますし、国会議員こそ行かなあかんと僕は思いますよ。もうこれ未曾有の災害ですからね。政府は当初大したことないと思ってた節があるんですよ。だから初動も遅れました。山本さんはね、足怪我してたんやけどすぐ行きましたよね。岸田さん2週間後ですよね、行ったのね。そういう意味では本当にね、国会議員こそ行かないといけませんし、山本太郎さんの行動は、褒められこそすれ非難されるべきじゃなかったと思います。私これ似ているのはね、2004年ですよ、イラク戦争の時に、イラクにね、人道支援に行った高藤直子さんなんかを、小泉純一郎、まあ、単純一郎と言われてますが、小泉首相が自己責任やと、迷惑だと言いましたよね。あれと似てますよね。実は私あの時イラクにおりましてね、もう大変なことになってるわけですよ。そこにその取材をして、あるいは人道支援をするというのは当たり前の話 でそれをこう迷惑だというふうに言い切ってしまう、この日本は一体社会が歪んできたなと僕あの時から思ってるんですが、今回その音喜多さんのですね、ブログを見て、さらに歪みが深まってるなというふうに思いました。さて今回の路上のラジオは、元イスラエル兵士ダニー・ネフセタイさんをゲストにお迎えし、元イスラエル兵士が語る戦争あかんと題してお送りしたいと思います。ダニーさんはですね、レーダー兵として戦争に行った経験を持つ中、イスラエルがいかに戦争に突き進んでいったのかを、複雑な歴史とご自身の体験から語っていただきます。なぜ今ですね、あのような悲惨な戦争が長期化しているのか、ガザはどうなっていくのか、ご夫婦で
すべての暴力に反対とスタンディングをして、日本全国各地で平和公演を行うダニーさんにこの後60分間たっぷりとお話を伺います。それでは路上のラジオ第170回目、最後までどうぞごゆっくりお付き合いください。西谷文和、路上のラジオ、レイディオオンザストリート。さて、路上のラジオ、レイディオンザストリート、早速今回のゲストを紹介したいと思います。元イスラエル兵士ダニー・ネフセタイさんに電話がつながっております。もしもし、ダニーさん。はい、こんにちは、お世話になります。ダニーです、はい、よろしくお願いします。ダニーさん、今日のテーマは元イスラエル兵士が語る戦争アカンと題して、はい、お送りしたいのですが、前半はですね、殺されたくない、殺したくないと題してですね、お送りしたいのですけども、はい、まずリスナーの皆さん、ダニーさんのことを知らない方も多いので、イスラエルでお生まれになって、はい、で今日本でお住まいだと。ちょっと自己紹介含めて、なぜどういう経過で日本に来られたかまでちょっとおっしゃってもらえますか。はい、まずそれ始める前に、はい、イスラエル、よく元イスラエル兵って言われるけど、ここ実はちょっと違う認識があるの。なんでかというと、イスラエル徴兵制がありますので。そうかそうか。結局、ほとんどみんなアラブ人以外みんな元イスラエル兵。そうそう、だから元イスラエルって言われて、そうか、聞こえがいいけど、でも実はそれはイスラエルのほとんどの国民はそうです。でそれにね、イスラエルは女性も徴兵制あるもんね。そうです、女性は今だいたい女性は2年、男性は3年、今ちょっと短くなったけど、今回の戦争によってまた元通りに2年と3年に戻そうとしているところです。はそれでですね、はい、私ね、ダニーさんの書いた本を読ませてもらって2回読みました。ありがとうございます。イスラエルでは、うん、もう日本では東大卒ってすごいねんけど、空軍のパイロットになるのがもうみんなの夢なんですか。これはみんなの夢だけじゃなくて、それか本人の夢でもあるし、その親の夢でもある。自分の息子が戦闘機のパイロットになると、それ以上名誉はありえない、イスラエルで。だから自分の息子、今が女性も なれるから、自分の娘が戦闘機のパイロットになっていたら、もうそれ以上の名誉、それ以上の誇りはありません。でも空軍のパイロットで戦闘機乗ることは、撃ち落とされたら亡くなるから、母親にしたらそんな危険なことやらんといてっていうのが日本の感覚ですけど、イスラエルはそうではないんですか。結局が一番最後イスラエルの戦闘機やられたのは、おそらく51年前、第4次中東戦争。その時アラブ系、主にシリアと、はい、エジプトは、その6年前の第3次中東、戦争で大負けして、イスラエル国軍に、はいはい、でそれを教訓として、ミサイルの部隊、地区ミサイル、対地区ミサイルを、はいはいはい、もういくらでも用意して、でイスラエルの戦闘機は次々と落とされたの。あれからイスラエルの戦闘機が落とされることってほとんどない。だから実は陸軍部隊にいるよりよっぽど安全だし、よっぽど何か、よっぽどとんでもないことがない限り、戦闘機のパイロットが殺されたことはここ、何十年はないです。分かりました。ちょっとおいおい教えてください。まず1957年の生まれですかね。そうです。この間に67歳になったばっかりです。はい。で今ちらっと出た第3次中東戦争で、いわゆる6日間戦争、これ1967年ですから、す、9歳の時に、10歳、私小学4年、よく覚えてます。その時は、はい、イスラエルが勝ったぞーって喜んでたわけですね。もちろん、もうその時イスラエル人はもう大興奮。結局6日間でイスラエルの面積は4倍になりました。ヨーダン川西岸、ガザ、ゴラン高原とシナイ半島を占領したから、はい、狭いイスラエルの土地は6日間の間で4倍になりました。はい。しかもヨーダン川西岸に、よく旧約聖書に出てる名前の、地名がいっぱいあります。はいはい、余計に、あ、神様、私たちに約束した土地やっと手に入れ、私たちの学校でずっと勉強した土地やっと手に戻ったっていう、興奮、ダブル興奮でした。
まあ、お兄さんと弟であるあのダニーさんももう手に汗握りながらイスラエルを応援していた。で、あのやっぱり学校でもこのイスラエルの国はこういうことなんだよ、で戦争はあの平和のために仕方がないんだよ、まあ、こういう教育もされていたわけですか。戦争は平和のため仕方がないっていうより、もう中東ではとにかく強い人が生き残るっていう教育を受けるの。だからあの平和のため平和のためじゃなくて、とにかくもうこの地域では強い人が生き残る、だから私たちは強い軍隊持つしかない。で今回その67年のは強い軍隊があったこそ、あったからこそ結局こんなにいい結果で終わりましたということになりに、あの私たち教わった学校で、はいはい、ということはダニーさん小学校4年生ですから、うん、その土地にはパレスチナ人がもともと住んでいて、はい、ものすごい人が追い出されたということはわからないわね、小学校4年生ですから。まだまだ全然そういうふうに教わらない。私たちはその1948年 の、 あの第一次中東戦争のことを勉強すると、はい、アラブ人が自分たちから逃げたという教育を受けるの。ああ、そうなんですか。イスラエルが追い出したというのは、私それ認識したのは相当後のことで、しかも例えば今イスラエル人と話しても、私と同じ年齢の人たちは、まあ何人かはイスラエルが追い出したけど大半の人は逃げただけでしょうという認識を持っている人今でもたくさんいます。ちなみにそれはナクバと言いまして、70万人もの人が土地を失ったわけですけど、そういう、はい、その歴史的事実をあんまり学校で教えないわけですね。学校では結局、まあ、イスラエル軍が頑張ってで、うん、それはイスラエル軍を恐れて逃げたパレスティナ人はいくらでもいる。これイスラエル軍は徹底的に故意的に追い出したっていう勉強はしません。なるほど、うん、はい。でそんな中でね、まあ、第三次中東戦、うん、1967年の時は小学4年生ですが、あの、はい、その2年後に非常に悲しい事件が起きて、あの、はい、お父さんがね、あの自殺されると。で、はい、そのお父さんはそのアラブ人をと追い出した土地をイスラエル人がくじ引きでその場所を取るという、そういうことをやってたんですか。そういうことは、あと、あの一応私たちが住んでる村の中にいろんな委員会があるので、それはあのくじ引きではなく、あの自分たちでこう自分の名前を出して、で村全体の選挙があるので、この委員会は誰が入るだ、これでどの委員会に、まあ、5、6人、まあ、委員会によってちょっと多少違うけど、で私のお父さんはいつでも社会委員会にいたの、はい、でその社会委員会 の目的とは、村同士、村 の、 あの村民同士でいろんな問題が起きるとき、裁判ではなく村の中でそれ解決しようというための委員会、はい。でその中で、おそらく1954とか55年で、あの村にまた、ナクバから、残った土地、つまりパレスティナ人が結局戻らず、まあ、イスラエル結局あの 戻る記憶は出さなかったから、はい、で村また、土地を得られたの。はい、からこの土地は使っていいよって、はい、じゃあこれはどういうふうに分けるかということで、その委員会におそらく委任されて、じゃああなたたちはこの土地は誰、この土地は誰っていう決めるように、そこでじゃあくじ引きが一番公平でしょうということが決まって、でくじ引きをやったけど、でも結局その土地はもともとイスラエルの土地じゃありません。そうですね。そう、その矛盾の中で私のお父さんどう感じたかは、まあ、もちろん私たちはお父さんに聞いたことないけど、おそらく自分の中でも相当それ響いたと思います。お父さんはだからそういう意味ではその平和主義者で、その、まあ、語学も堪能でアラビア語もされてたと思いますから、はい、そういう矛盾の中でやっぱり悩んではったんでしょうね。だと思います。平和主義者だけじゃなくて、ものすごい正義感があったの。ああ、はいはいはい、はい、この正義感、まあ、平和主義者でもあったから、だからアラビア語とかいろんな言語を勉強して、次々といろんな人と話せて、いろんな人と仲良くなるため、でその、まあ、その中の一つの夢はアラブ人とも仲良く なるという夢あったけど、でもその正義感もすごい強かったから、そのいつでもその社会、はい、社会委員会に選ばれたし、でその正義感を持って
いながら結局自分で言えないと思う。あ、この土地アラブ人だからこれ私たちは使わないことにしましょうって、そんなぐらいの権限はなかったでしょう、はい、ジャスコなくても公平にしましょうって言ったけど、でも自分の中でそれきっとどっかで処理しききれなかったと思いますよ、はい、そうですね。あのちょっとあのイスラエルのことをご存じない方が多いと思うので、はい、私も2回しか行ったことないんですが、あのイスラエルにあの入植される方はだいたいキブツというね、あの共同体に住まれて、みんなで、まあ、ある種その社会主義的な村にして、そういう委員会があると。ところが私も知らなかったんですが、ダニーさんはまた別のモシャブというところにおられて、ここも、まあ、村の自治というか、この村の人々がその、いろんなものを、まあ、民主的に決めるという、そういうところで育っておられたということですよね。そうです。あの、まあ、キブツとモシャフの一番大きなあの違いとは、キブツはみんなで一緒に仕事して、キブツ全体の畑があったり、キブツ全体の牛小屋があったり、キブツ全体の鶏小屋があって、でそこで働く人はみんなで働くの。モシャフは各家族でその自分 の、はい、あの 農場を持っていて、家族同士で仕事してるの、はいはい、それ一番大きな違いです、うん、はい。だけどその村の中でもその委員会はいろいろあります、はい。で、まあ、そんなことで、そのイスラエルとしては周りみんなアラブに囲まれてて、まあそのまあ、いわゆるそのみんな敵国なので強くならないかねない。でおそらくその学校教育もそういう形で愛国心を育てていくようにしていたと思うんですけど、あの、はい、例えばイスラエルの年中行事で5月に戦争とテロで亡くなった人々への追悼記念日ってあるんですか？はい、あります。これどういうことするんですか？はい、その時、まあ、各自治体で 別のやり方だけど、基本はだいたいみんなで集まって、でそこで亡くなった人の名前を呼んだり、はい、またはあのこう平和あのこう歌を歌ったり、こう悲しいよう な、はい、亡くなった人たちのため私たちが守らなくちゃいけない、亡くなった人たちは自分の命を国のため捧げた、私たちはそれを忘れてはいけないというようなあのことを呼んだりとか歌ったりするの、はい。だからあの憎きアラブにのために命を落とした人を追悼する、そういうことですよね。そういうこと。結局、うん、あのこういう地域に住んでるからいつまでも犠牲者が出る、こういう地域に住んでるからいつでも悲しみとともに私たち生きてる運命になりましたということは認識されるんです、じわじわと。あの翌日は独立記念日で軍事パレードあるんですよね。軍事パレードは昔があったけど、はい、あの私の小さい頃あったけど、何年頃か、もうだいぶ前、あの予算の問題でなくなって、今になって空軍だけのパレードは、あの、ま、パレード空軍だけの飛行がある全国の前での上 でそれちゃんとあのメディアで新聞なりテレビなり何時どこでかあなたの村、はあはあ、あなたの町の上でこの時間に何の戦闘機が通る、あなたのこの町に何時頃この戦闘ヘリが通るとか、もう大々的に新聞とメディアに出て、でそれみんなすごい楽しみに待ってるのその日。ああなるほど、はい、お祭りですもんね、はい、ある種の、うん、はい。ということはですよ、学校でそのイスラエルは優れているでアラブに勝ったみたいな教わって、で国全体でそういうお祭りをして、だからイスラエルは強いんだ、そういう教育、まず国全体が全部そういうその戦争に勝つんだというそんな機関になってるわけですね。そういう雰囲気 でそういう まさにそういう雰囲気。結局みんなは18で入隊するから徴兵制ね、はいはいはい、でやっぱりそれは私もそうだったけど一つも疑問が出てこない。なんで私たちは、うん、あのスイス人と違って、なんで私たちフランス人とイギリス人と違って18で入隊しなくちゃいけないという疑問が生まれない。だからこの教育システムではとしては、私たちはとにかく今までここで安全に生活できたのはこれ先輩たち私たちを守ったから、まあ3年ごとであの入隊期間、今度18で私たちは後輩たちを守る3年間です。でその
自分は何も言われなくても、この3年間とにかく目いっぱい頑張るぞ、この3年間目いっぱい国に尽くすぞという気持ちが自然と生まれてくるの。ご本人も書いてありましたけど、そんな中で強烈な被害者意識、つまりナチスのホロコーストで、ね、600万人殺された、まあ、そういう事実があって、ユダヤ人の中で被害者であると、はい、ずっと、ね、差別されてきたということと、先民思想で俺たちは選ばれてるんだと、だからその守らないといけない。で、例えばその良いアラブ人は死んでるアラブ人とか、エジプト人はラクダには乗れるが戦闘機は無理だとか、そういうことを平気で、はい、語り合ってるわけですか。平気で、これ別に学校の先生そういうふうに言わない、はい、だけど雰囲気としてなんとなく、まあ、例えば日本で言えば、ああ中国製はダメとか、中国製はすぐ壊れるっていう、はいはい、同じ感覚でこう冗談のつもりだけど、実は冗談じゃない、結局みんなそういうふうにどっかで感じてる、はいはい、私たちはちょっと周りの野蛮人と違うぞって。で、私たちは小学校1年から高3までは旧約聖書の勉強してるの。あ、旧約聖書ね、はい。そうで、旧約聖書、私たち別に信者はイスラエルで少ないの。イスラエルの国民の中で、ユダヤ人の国民の中、7割は信者ではありません。あ、そうなんですか。はい。と3割は熱信者、信者で、はい、その3割はユダヤ教会に毎週土曜日行くし、はい、お祈りもするし、食べる前とか寝る前とか、いろいろ朝起きてすぐお祈りしたり、はいはいはい、食べ物で、こうした食べ物、これとこれ食べちゃいけない、これとこれと一緒に食べちゃいけない、はい、だけどそれを守る人は3割。で、7割はこれは関係ない、うちもその7割の中だったけど、私別にユダヤ教会いたこともないし、お祈りを一回もかかったことないし、はいはい、神様別に信じて別に独特に信じてる人間でもないし、だけど旧約聖書は小1から高3までずっと勉強してる。これは宗教として勉強するじゃなくて、国の文化と国の歴史として勉強するの、はいはあはあ、だけどこれ国の歴史と勉強すると、自然とこの国は全部私たちのものということで生まれる。例えば神様信じなくても、でもこの国はもう昔から私たちのものってい こう認識が出てくるし、でやっぱり神様は私たち選んだって、これすごい矛盾の中で生きてるんだよ。全然気づかない、私神様信じてないのに神様私たちを選んだっていう、自然と生まれるの、その気持ち、なぜか、はあはあはあ、でこういう気持ちが生まれると、やっぱり簡単に相手は敵としか 、はい、見ることはできるようになるのか、はいはい、人間としてではなく、はいはい、うん、先ほどのね、その冗談みたいな話で、うん、隣がスイス人なら平和だが、はい、アラブ人では無理、はい、そんな冗談なんかも言うわけですか。もう平気で言うの。そう、もちろん言うて平和が一番いいけど、これ残念ながら私たちの周りは、まあ、今回 の, ハマスの10月7日の攻撃のあってすぐイスラエルの防衛大臣は、ハマスは人間ではない、ハマスは動物のような人間って言ったのね。言ってましたね、はい、で、そうで、これはやっぱり彼はもう軍隊上がりの人、ずっと彼プロの軍人で、うんうん、定年退職までいて、でその後彼防衛大臣になったけど、これは自然と出るような発言だし、これイスラエルの中で不思議でも何でもない、 もちろんそうだって、周りみんな動物だから、私たちいつも戦争の中に生きなくちゃいけないということは、彼のその発言に対して違和感を持ってる人は本当にわずかの人です。私ね、ワルシャワ、ポーランドのワルシャワのゲットーの博物館行きました。ユダヤ人はずっと差別されて、で、ユダヤ人が井戸に毒を投げ入れたから言うて、そのデマで大量に殺されたりしていて、まあ、本当にひどい話だなと思ったけど、そのユダヤ人が、じゃあ、差別されたユダヤ人がアラブ人を差別していると、そういう構図ですよね。まさにそう、まさにそう。だけど、これ、その中にいると、まあ、例えば私にこういうことを言うと、私はそうだよって簡単に言うけど、これは一般のイスラエル人に言った瞬間、あなたホロコーストの意味分かってないね、どう見てもさすが日本人で、よくもあなた比べたね、こんなもんじゃないよって、もう私たちが苦しんだことは、パレスティナ人に私たちやってるところの何千倍だよ、比べる人はおかしい、やってることがおかしいじゃなくて、比べる人がおかしいっていう解釈になっちゃう。
だからダニーさんはその絶対平和主義で武器は捨てろって言ってるけど、そういうダニーさんを、まあ、今もしダニーさんが今イスラエル行ったらダニーさんは非国民扱いになっちゃうわけですか。もう まさにもうイスラエル の中からも私今回はこのガザ攻撃 について反対のことをずっと書き続けてるけど、これわざわざイスラエル人が Google Translate かなんかでヘブライ語にして、私ほとんどヘブライ語書いてない、もうちょっと書かなくちゃいけないと思ってるけど、で結局それをわざわざ、いやこのダニさん、この普段から極左のダニさん今回何を書いてるか、あ、やっぱり何も分かってないということ でその中で何人かはもうあなたの声はあなたをブロックします、もうあなたの読む気が しなくなりましたっていう、はい、脅かしというか、もう宣言はありました。それでも同級生とかね、その同じモシャブの人も同じことなんですよね。そうですで、私は逆に今こそこの平和のことを発信しなくちゃいけないと思ってるけど、これイスラエルの中にいる人たちはよくもあなた、こんなにイスラエルが大変で1200人のイスラエル人犠牲になったのに、よくあなたの本何もなかったかのように平和をこの理想論ばっかり言い続けられるねって、なんていう全く世間知らずっていうことを言われてます。9.11 の直後のアメリカのニューヨークなんかはイスラム教徒をリンチで殺したりしてた、だからああいうその愛国精神、なんかこの9.11ショックの後みたいな感じですね、イスラエルも。まさにで、今回それにまた輪をかけて、はい、イスラエル人はホロコーストに絶対何を比べちゃいけない、何にも比べちゃいけない、ホロコーストはもう世界の徹底的に苦しみて言いながら、今回イスラエルの1200人が殺された瞬間、これは第二ホロコーストだよ、またホロコーストが起きたってで言い始めて、今でもそれ言ってる人、イスラエル人いくらでもいる。今回の10月7日は第二ホロコースト、はい、でも、その後イスラエル軍がやってることは、ガザにやってることはまさにアラブ人へのホロコーストやってますよね。ところがこれはイスラエル人から見るとホロコーストじゃない、これは国を守るっていう概念に簡単に解釈になっちゃうの。そうだから私もイスラエル人に何回か初め書いた、これホロコーストという言葉絶対ここで使っちゃいけない、ホロコーストという言葉を使ったら、もう世界中はそう、これホロコースト、イスラエルが今ガザでやってることはホロコーストだよって絶対言われるよ。でもイスラエル人はそこで我慢できない、1200人のイスラエル人が殺されたのはこれはホロコースト、2万8000人のパレスチナ人を殺すのはこれはホロコーストじゃなくて、これは当然の国を守る権利の中の概念に入ってます。そのダニーさん、その流れでね、今このネタニヤフという人ね、この人は、まあ、イスラエル史上最も右寄りの政権だと言われてるんですが、この、こういうことしたらあかんやろってネタニヤフに対して批判みたいなのは起こらないんですか。ネタニヤフに対しては去年ずっと1年近くずっと毎週のようにネタニヤフ反対の大デモが、毎週のように本当に規模としては30万40万人毎週土曜日集まったの、イスラエルでね。そうでしたね、はい。そうでしかも日本人にはピンとこないけど、イスラエルで30万人のデモってことは、これ日本で言えば400、500万人ぐらいの規模がある。そうなりますか。はい、そうですね、はい。ね、イスラエルの人口の人口比からすればね、はい、で日本って考えられないよ、これ1年間毎週500万人のデモ、日本は何がどうなってもありえないでしょ、はい、でこれはイスラエルで起きたの。ところがそれはハンネタニヤフのあれのもので、別に占領政策の反対じゃない、ネタニヤフ政権への反対。ところが今回10月7日があったことによってピシャッとこれ止まって、いや今度は全国民はちゃんと共にみんなに力を合わせて国を守らなくちゃいけない、ネタニヤフ政権倒すのはこれはこの戦争が終わってからまた考えましょう、とりあえず今一番大切なことは勝つこと、今一番大切なことはみんな力を合わせること、これは私たち の力のもイスラエルの力のもと、だから今はネタニヤフ政権という反対すれば結局これ国を裏切ることになるということです
ごい亀裂が できたの、これネタニヤフの人たちとこういうやっぱり国を応援しなくちゃいけないという人の間、ものすごい今亀裂が、深い亀裂がどんどん広まって、またやりましょうまたやりましょうという少しずつ人が増えてるけど、その人たちまさに、あ、裏切り者っていう、あなたたち何今更ネタニヤフ、今一番大切なことは勝つことでしょっていうことを言われます。私ね、20年前にテルアビブ行ったんです、イスラエルの、はい、でこの時ね、はい、とある障害者の共同作業所を取材してね、そこの共同作業所の所長がユダヤ人 で事務長がアラブ人 で、はい、20年前ですが、俺たちは平和に行けるんだみたいなことを言ってた人がいたんですよ。そんな人はもうごくごく少数派になってるんですか？はい、少ないです。いることはいるけど、少ないし、なおかつ今回の10月7日後、これ大変になったの。はい、私は東京で、はい、中東料理のレストランを経営しているパレスティナ人、まあ、イスラエル系のパレスティナ人、中東料理で、ね、イスラエル系の、はいはいはい、で彼のところは今日の、まあ、12月頃かな、食べにいたけど、はい、でその時彼と話したけど、今どうですか今回のことに、によって、うん、そうしたらもう自分の親戚自分の身内は大変って言ってる。はあ、今までは彼が住んで元から住んでる町は、まあ、アラブ人とイスラエル人結構共存共栄、ね、はいはい、今回によって大変になったし、彼の兄弟はもう仕事見つからないし、はい、嫌がらせても家から出るのも怖いぐらいってとは言いました。なるほど。だから一応あることある、こういう一緒に働いてる、まあ、イスラエルの病院の中で例えば、はい、看護師さんとか医者でアラブ人結構いることはいるけど、はい、今回こういう状況になると彼らは本当に大変、両側から裏切り者ということで見られるようになっちゃう。そうか、そう、両側からやられるわけね、イスラエル側とアラブ側からね。そうですか、大変困難な状況ということが分かりました。お話はつきませんが、ここで前半はちょうどお時間となりました。この続きはまた後半で伺いたいと思います。はい、路上のラジオ、レイディオンザストリート、まだまだ続きます。西谷文和、路上のラジオ、レイディオオンザストリート。路上のラジオ、レイディオンザストリート、今回は、元イスラエル兵士ダニー・ネフセタイさんと共にお送りしております。ダニーさん、後半もよろしくお願いいたします。はい、また引き続きお世話になります。はい、ですね、ちょっと前半の話からですね、ちょっとこぼれ落ちた話をしたいのですが、パイロットにな、空軍のパイロットになろうと思って頑張って勉強して実技もされましたよね。でも最後の最後で落ち張りましたね。はい、これパイロットにならなくてよかったですね。その当時は、今でも覚えてるけど、ね、涙を出して泣いてたの。私も3歳からパイロットになる夢を見てて、みんなの夢でしょ、大概のね、はい、そう、みんな見てるけど、でもなるのは結構大変で、やっぱり、はい、まあ、初めは適正検査、もうそれはもう高校2年から始まるの、その適正検査、パイロットに向いてるかどうか、はい、で例えば600人中10人20人ぐらいしか受からへんって、そんな厳しいテストですよね。大体、まあ、最後3、40人ぐらいかな、はいはい、タイガー落ちる。で、最後まで残ったけど、最後の試験で落ちはって、で、パイロットにならなかった。最後の試験じゃなかったけど、うん、でも、私の後、一人だけダメになって、その後、全員パイロットになったから、うん、だからまだ試験はいくらでもあったけど、でも、私、ま、いいところまで行ってた。はい。いいところまで行ってた、そうです。うんうん、で、もし受かってたら、1980年代のレバノン内戦に、飛んで行ってレバノン人を殺してたかもしれませんね。間違いなくそうした。私の友達の中でやっぱり戦闘機パイロットになっていった人は、疑問なくレバノンで爆弾を落としたので、19歳の私の気持ちを考えると、その時そういう命令を受けたら、うん、じゃあレバノンのベイルーツのコストビルに爆弾を落とす、これはあなたの任務って言われたら、一つも疑問はなく落としました、ね、間違いなく。だから、はい、そこで落ちてて人を殺さないで済んでよかったって、まあ、ご著書にも書いてありますが、はい、でその後、まあ、ちょっと
あの軍隊終わってからちょっとアジアの放浪の旅へ出られて、で日本に来られて、日本の奥さんと出会って、で日本にまあ住むということになってますよね。はい。で、まあ、奥さんカオルさんと、1982年に、里帰りイスラエルに帰った頃に今言っていたレバノンの内戦があって、であの PLO が、まあ、あのアラファト議長がレバノンの本部からチュニジアのチュニスに移って、でそこから、はい、あの第一次インティファーダがあって、で93年のオスロ合意につながって、でラビンという人が好戦的だった、ラビンさんが、まあ、PLO と交渉して合意に結ばれましたが、ラビンが暗殺されましたね、95年。はい、95年にね。つまりこの頃はイスラエルには労働党も強かったし、この頃はまだ平和共存でいこうというあの世論もあったということですね。気持ちとしてあのオスロ合意の後は、オスロ合意はもう本当あの矛盾がいっぱいあったし、あの穴だらけだったけど、でも方向としては良かったし、はい、希望が、それ以上の希望のあった時代はなかった。あと一方で平和、あと一方で平和って感じてる人が、はい、あの国民の本当に大半そういう気持ちになっていたし、でその結局ラビン の, あの95年の暗殺によって、私は主に今でも立ち直ってないあのショックを受けたの、はい、イスラエル人、はいはい、まさかここでこんなことによってこれ全部夢がなくなるって、でどのぐらいの希望があったかというと、はい、実は95年の後まだ希望があったの、まだちょっとね、はいはい、で表にほとんど出てないけど、実は1998年、はい、98年、イスラエルのテラフィフ、イスラエル最大都市テラフィフと、はい、ガザ地区のガザ市は姉妹都市協定結んだの、はい、ガザと姉妹都市結んでたんですか。はい、今でもそれ生きてる。 今これは一応休止、なんか中止になってない。今でもまだ今でもそうなんですか。休んでるけど、でもちゃんと生きてる、はい、そのあの姉妹都市協定、はい、たったの25年前だよ、1998年。はい、でこれはまあ新聞記事もあるし、今度私が新しい本はあの来週出るけど、その本にその記事も入れました、ちゃんと。はあ、ということは今、うん、テルアビブは自分の姉妹都市をあの、まあ、空爆して虐殺してるということになりますね。そういうことまさに。はあ、それでね、ありえないこと、でもそのぐらいのこと、まだ希望がある。その時テラビブの市長が言ったことは、まあ、テロもあるしいろんな問題もあるけど、でもその希望をなくさないようにこの、あの、姉妹都市協定に私サインします、はい、すごい期待を持っていながら姉妹都市にあの私はちゃんと喜んでサインしますって言ってた、はい、その時。そう、なるほどなるほど。たったの1998年、まだラビン殺されて3年後で、はい、つまりまだどっか希望があったけど、でもそれはもう本当にだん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 イスラエルはあのガザから撤退して、あの封鎖に変わって徹底的封鎖になっ なっていて、はい、でそこからもう憎しみが増える一方になりました。なるほど。あのそのね、98年まだ労働党とリクードという、まあ、右翼の政党とが交代交代で政権取るような、だから右も左もイスラエルいて、でシャロンという人がリクードですよね、この人があのシャロンがね、あの政治をするようになって、そこで2002年から西岸に壁を建設しだして、この頃からずっとリクードが勝つようになりますね。これやっぱりそれは なぜですか。どっかであの労働党へあのこう希望が崩れたところを感じたところが時代だったと思う。結局労働党は平和と言っても、はい、結局イスラエルであのテロも続いてるし、はいはいはい、イスラエルで結局平和への希望にあの何か大した動きもないし、うん、で結局あのどっか諦めとかどっか、はいはい、いややっぱり違う道、ね、ロドとちょっと甘いじゃないかっていう、うん、あの気持ちがあったと思います。あの著書にも書いてありましたが、その、軍隊のダン・ハルツさんがね、その、はい、あの空爆するときどういう気持ちですか言ったら、まあ、アラブ人を殺すときの気持ち、
飛行機の機体がちょっと揺れるのを感じるって、これこういうこと言ったんですか、うん、本当に。そうです、言いました。そうで、彼はもう本当にあれは新聞だったかテレビだったかちょっと今覚えてないけど、とにかく翼はちょっと揺れだか、あとは何にも感じませんって言う。でこれはイスラエルで一つのスローガンになった、こう何も感じないということは翼は揺れるだけって、もう今でもみんな使ってるスローガン。でこれ本当はすごいひどいスローガン、結局それアラブ人を殺すことによって生まれたスローガンだけど、もう普通にみんな笑いながら何も感じないっていうのは、あ、翼揺れるだけ、あ、ちょっと翼揺れるだけっていう、もう一つの、イスラエルの言われになって、言い分になってます。その結果、2万7000人殺されてますもんね、今回だけでもね。まさに、まさに。しかも、2万7000人の中に、まだまだ、瓦礫の下で生まれてる、そうですね、埋まってる人はまだ数えられてないけど、そんなもんじゃないと思います。それでガザを空爆するときにイスラエル軍はよく言うのは、ハマスは子供を盾にしているので仕方なかったと言いますよね。でもこれ、はい、民間人殺した、これ仕方ないで済ますのはダメですよね。これありえない、ありえない。これだけど、これ取るのイスラエルでは、これは、でそれ自分の中でやっぱりイスラエル自分の国を守る権利があるわけで、これはアメリカすごいこれ強いこう追い風出してる、イスラエルには自分の国を守る権利がある。で、ね、はい、で私はそれも時々書いてるけど、国を守る権利は誰にもあるけど、国を守る権利と2万7000人の人を殺すの、これ話が別。これ2万国を守る権利の中で片付ける問題じゃではありません。これ3人殺したならまだ100歩譲って考えてもいいけど、2万7000人殺してこれ国を守る権利の中で入ってるのは、じゃあその国を守る仕方やり方は狂ってますと私は思います。戦争っていつも自衛のために仕方がなかったり、どの国もそれ言いますからね。そういう意味ではどの国でもどの時代でも必ずそのやっぱり国民にこうどっかこういう慰めとか、私たちそれほどひどい人間じゃないよって、どうしてもこういう気持ち教えないと、だんだん嫌になっちゃう、戦うの、はい、戦うことね、はいはい、だけどイスラエルとしては徴兵制のある国で国民の大半が戦うの嫌になっちゃうなら、本当に結局平和の道必死で探るしかない、でこれ今のイスラエルのやり方ではとにかく武器開発して武器購入して、また開発した武器を別の国に売って、もうこれによってイスラエルの経済も動くし、はい、もう全部その周りに成り立ってるから、やっぱり戦いたくない気持ちが生まれると、国家としては困ると、私は 今の現在見てます。2007年とか2014年で、まあ、今からも10年ぐらい前の話ですけど、2008年それと2014年、ね、もうすごい戦争がありました、はい、でこの時点で、はい、ガザから、まあ、ロケット弾が飛んでくるから、だからイスラエル人がやっぱりそのロケット弾が恐ろしいので、やっぱりそのハマス側の攻撃によってどんどんイスラエル人もハリネズミみたいに心を閉ざしてしまったと、そういうこともありえますよね。あります。やっぱり私はその2008年によってそのイスラエルの攻撃によって本当に、徹底的に動き出して抗議活動も始めたけど、はい、結局その2008年の、まあ、12月から2009年の1月にかけての2週間だったけど、はい、その時イスラエルはパレスチナ人345人の子供を殺したの、全体で1400人だったけど、はい、その中345人は子供だった、はい、でそこで私すごいショックを受けたのは、私は昔所属していた空軍が平気で345人の子供を殺すのは、ちょっとこれ私が知ってる空軍と違う、私は知ってる国とは違うって、どっか嘘でしょ、なんででしょう。そこでイスラエル人といろいろやり取りし始めたら、戻った答えは、いや今回はイスラエル正しいって。でこれは、こういう答え、345人の子供を殺していながらこれはイスラエル正しいって言ったら、何か徹底的にこの国がおかしくなったって感じるようになって、そこからいろいろ本当に、調べ始めたらとかいろいろ考え始めて、今の私が生まれたような気がします。
はい、でそれでですね、その2014年の時点で世論調査をしたら、ガザ攻撃は正しかったと答えた人が 92% で、イスラエル軍はやりすぎだというのは 6% しかない。はい、これが現状なんですね。これは現状、まあ、これはだから結局これは現状という、これは戦争の現状。イスラエルは、うん、あの大体国民の半分が右派、国民が半分がさ、大体大きく分けるんでね、はい、右と左ね、はいはい、右と左ね、はい、だから毎回選挙ごとに一発で決まらないで、また再選挙、選挙とかいろいろもうギリギリで、ま、あの決まるか決まらないぐらいの、はい、あの結果で終わるけど、なのに 92% はイスラエル正しいって言うということはどういうことかというと、左派系の人、あのリベラル、基本はリベラル系の人たちもイスラエルは正しい、つまりやっぱり受け入れちゃうの、戦争の時。これはっきりそれで分かるの。本来は 50% はイスラエル正しい、 50% はイスラエルがやりすぎと思わなくちゃいけないけど、そうですね、はい、戦争の末最中でそうならない。つまり2008年も2014年も、はい、イスラエルは大体1000人のパレスチナ人を殺した後、イスラエルの中からちょっとやりすぎって声が上がり始めたの、実は。はいはいはい。だけど今回は2万7000、2万8000人殺しても、まだやりすぎっていう声はほとんど上がってない。ほとんど上がってない、今でも4ヶ月かけて。はい、はい。そんな中でですね、まあ、ネタニヤフ政権が、まあ、イスラエル史上最も右傾化した内閣と言われている中で、10月7日にハマスの越境攻撃がありましたね。今何回も出てますが、約1200人が殺害されて200人以上人質取られたということですが、この時あの甥っ子さんがですね、あの音楽フェスティバルに参加されていて、甥っ子さんの友人2人殺されてはりますよね。そうです。で妹さんはシェルターに4日逃げておられて、でいわゆる、あ、まあ、あの恐怖 の、 あの数日間を過ごしておられて、やっぱりこの時にほとんどの人々はハマスとの対話はありえないと、この10月7日の攻撃で世論がガラッと変わってるわけですか。変わりました、変わりました。あのそれまであのやっぱり対話しかないとか、平和を進めるのはやっぱり敵と話すとかって言ってた人たちでも、あ、やっぱり私たちは間違えてハマスがあの話せるようなあの相手ではありませんって言い始めた人たちいっぱいいて、ちゃんとイスラエルでそのちゃんと呼び方がある、こういうあの目覚めた人たち、自分たちを呼んでるの、はあ、私たちは今回の10月7日でやっと目覚めたので、私にもそういう声、あなたもそういう声かかってくるの、イスラエルから。あなたもそろそろ目覚めた方がいいよ、はいはいはい、この平和っていうのはそんな甘いもんじゃないよって言われてます。だ本当に自分たちであのそういうふうに読んでる、目覚めた人たち。ああ、そうなんですか。そう、うん、ちゃんとそういう動きがある、こう目覚めた人たち。でそれをあの本当に真のあるリベラル系はその人たちをバカにしてる。何目覚めた、あなたたちは結局初めから本当の リベラルじゃなかった、それだけ目覚めたでも何でもない。でもその人たちは逆に、いや私たちはあなたたちと同じ本当のリベラルだったけど、でも今回ではっきり分かった、これ甘かった、この考え方ということで私たちが目覚めましたって言ってます。はあ、本の中でもね、あのイスラエルの人にもあの日本の人にも今こそ冷静になるべきだというふうにおっしゃってて、でご夫婦でですね、あの今全ての暴力に反対だというプラカードを立てて、あの街中で、まあ、スタンディングされてますが、やっぱり究極やっぱりその武器があるからこうなるわけですよね。私はそう見てます。人間は武器が手に入った時、私たちの想像以上に簡単に被害者から加害者になれます。これは別にイスラエル人が悪い、あのナチスが悪い、大日本帝国軍が悪い、そう私はそう思ってない。これは人間誰でも武器が手に入って洗脳が十分洗脳されれば誰だって動物になれます。さっきちょっとね休憩時間の間にちょろっと喋ってたんですが、私もダニーさんも、まあ、いわゆる球場の会とかで講演すること多いわけですよね、はい、で、はい、球場っていうのは素晴らしいですよね、戦争をやめようっていうことでね、はい、
うん、でその救助の会で、あのダニーさんの話を聞いて、聞きに集まってこられる人が、まあ、例えば100人200人とこう集まってこられて、うん、で、はい、ダニーさんはしかしやっぱり甘いもんじゃないよってこういう話もされてるわけですか。あの毎回毎回そうじゃない、でもそういう雰囲気になった時、こういうやっぱりこれしかない、これしかないっていう雰囲気になる時、私はそういう時言うの、いやこれはこういう状況だから言いやすいけど、この戦争状況になったら、だってその救助の会で私喋るとき、そこにいる人たちのおじいちゃん、ひいおじいちゃんかもしれない、まあ、年齢によって違うけど、はいはいはい、あのそんな別に生まれつき、あの中国人とインドネシア人殺すぞという人間じゃなかった、でもそうなっちゃったの、はい、結局、うんうん、その中絶対別にあの平和主義者って今の21世紀の発明じゃない、これはあの19世紀の初めもいたよ絶対平和主義者、だけどその平和主義者やっぱり国家の線路とか雰囲気によって、あやっぱりまず国を守る、その後平和また考えましょうってなっちゃうの、どうしても全員じゃないけど、でも大半はそうなっちゃうと私は見てます。だから、それを避けるためやっぱり、救助を守るの意味合いはただ救助を守るじゃなくて戦争を避けること、戦争になったら救助を今まで守った人の中でもやっぱりまず国を守るということになっちゃうの、だから何としても戦争を避ける、戦争を避ける、戦争を避けるという気持ちで救助がの大切さを訴えなくちゃいけないと私は見てます。だから戦争が始まっちゃうとやっぱり恐ろしいし、あの憎しみもあるから、たとえ救助の会に集まってくる人でさえも、いやもうやり返せみたいなことになってしまう可能性はやっぱり多々ありますよね。中にいます、絶対います、あの自分は絶対ならないっていう人はちょっと甘いと思う、まあ、中にならない人もいるよ、だけどおそらく救助の会の集まりで言ったら全員同じこと、いや確か絶対しない、でも中には絶対何人かはどうしても流れる、それは戦争の恐ろしさ、結局自分が正しいと思ったことはあの疑うようになっちゃうの。つまりさっきおっしゃったように、だからこそ戦争を始める前に止めなあかんということですね。だからよく私あのほら今ウクライナとロシア戦ってる、どうしてくれるってよく私言われるけど、はい、その時私の答えはウクライナとロシアまずこっちにして、今日本と中国戦ってない、それをまず守りましょう、はい、中国と日本戦争になったらほらどうしてくれるとか、いや今なってないの、もう78年これをまず守りましょう、だからこれなってからほら見ろじゃなくて、なってる時をどういうふうにこれずっと続けるかと今第一の一番大切な課題です。そのために政治家が外交話し合いというのがあるわけでね、それをなんかね、なんか日本がどんどんイスラエル化、なんか戦えという、うん、そんな気しません、今この日本見てて。そうとてもするし、しかも日本とイスラエル、まあ、それは世界中、おそらく結局その政治家は外交に失敗するとき戦うの彼らじゃない、戦うのは私たちの子供、はいはい、なるほど。とでこれもすっごいずるね、あの失敗、私たち失敗したらじゃああなたたちの子供を戦争に起こせっていうのを、彼人間としては本当にひどいことです。だけどそれで成り立ってるの昔から、うん、だって昔から昔も今もその政治家がその国内で例えばその、貧困になったり、あるいはその失業したりした時に、うん、あの外へ目向けますよね、中国が悪いんだとかアラブが悪いんだ言ってね、うん、そうなれば政治家は政府ですからね。それ一番簡単で、国民の団結をもあの保つため敵をそこで作るの一番簡単で、一番ずるい言葉は、ずるいですよね、ずるい、今だから本当にずるい、本当にずるい、まあ、日本との特徴とあのちょっと違う国にとってあの一つの大きな違いがあるのは何かというと、大体の国はその政治家が間違ったんだって、それによって戦争になったら、はい、それでも責任は無駄に問われないし、はい、あのもうそれで終わるけど、日本の場合は結局その責任あの失敗した人は、大体30年後その人の孫は首相になるからね、そうあなたのおじいちゃんが言われるからね、本当その通りです。日本の悲しい特徴ね、はい、最後にねズバリ一言、まあ、ちょっと難しいかもしれません、はい、このイスラエルのガザ虐殺をやめさせるにはやっぱりこれどうすればいいでしょう。
今現在は外からの、圧力が一番強い。もちろんそれは そこはできないけど、そこまた矛盾ができても そこはできないと言ったら、だいたい今毎日200、300人のパレスチナ人殺されてるの。つまり、はい、まあこれは時間かかると言ったら、これ3日かかったらまた1000人が殺される。はいはい、10日かかったらまたね、はい、何万人か殺される。だから、ね、だけど今のイスラエルの状況を見ると、イスラエルの中からこれを止めるのは不可能に近い。イスラエルの中で反対の声まだ上がってないし、中から難しい。上げようとしてる人はもう非国民扱いされるし、はい、イスラエルに期待するのは、すっごく難しいと思う。やっぱり外からの圧力、外からやめろやめろっていう声を、アメリカも、まあ、日本もすごい責任があると思います。はい、日本は救助も持ってるし、はい、日本は核戦争になるとどういうものかってよく分かってるし、はい、なおかつ日本はおそらく世界で数少ないパレスチナ人にもイスラエルにも信頼されてる国、ね、なかなかないそういう国。その3つ の武器を考えて信頼されてる武核兵器ってどういうものかって分かってることと、憲法9条を考えれば、やっぱり日本から発信しなくちゃいけない、頑張れ頑張れじゃなくて、やめろやめろっていう。はいはい、うん、分かりました。はい、思います。おそらく日本の私たちがちゃんと選挙に行って、今の自民党ではダメやから政権交代させて、アラブとイスラエルに対して仲介するような国に変えるのが一番早いですね。一番効果的と思う。はい、はい、よくわかりました。ちょうどここでお時間となってしまいました。今回のゲストはダニー・ネフセタイさんでした。ダニーさん、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。1時間にわたってお送りしてまいりました170回目の路上のラジオ、いかがでしたでしょうか。路上のラジオはこれからも何の忖度も自粛もタブーもなく発信していきたいと思います。そしてどんなことでも自由に発言できるメディアであり続けるために、私たちはあえて企業のスポンサーを持ちません。ですから皆様からの寄付だけが頼りです。どうか引き続きのご支援をよろしくお願いをいたします。寄付の宛先です。ゆうちょ銀行00950-6-238014、 00950-6-238014、または近畿労働金庫吹田支店普通口座です。8788810、 8788810、 あるいは路上のラジオのホームページや YouTube の解説の一番下にもリンクが貼ってありますので、そちらからでも確認いただけます。どうかよろしくお願いいたします。番組へのご意見ご感想、ホームページのメッセージフォームからお待ちしております。そして YouTube でお聞きの方、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。新しい回がアップされるたびに通知が来ますから、聞き逃しがありません。それでは今日も最後までお聞きくださりありがとうございます。路上のラジオ、レイディオンザストリート、次回もまた聞いてくださいね。